D 先輩です。ノクタン。D 子だよ、ノクタン。ボクサードが帰ってきました。久々ね。ちょっと前にウォーミングアップならぬ、パラ用事をしましたが、今回から続けて、ハードのみ1章からクリアしていこうと思います。普通にクリアするだけね。はい、特に縛りもなく。あ、レア用装備なのが縛りかな。まあそんなところで、久々に楽しもう、という企画でございます。一緒に楽しんでいただけたらと。さて、ちょっと前の荒用事では、まさかの宝箱の開け方すら忘れている。あ。とまあいろいろ忘れまくっているわけですが、少しずつ感を取り戻して、頑張っていこうと思ってます。しかしそんなに忘れるもんなのね。一週間で忘れますよ、そりゃ。嘘でしょ。さすがに一週間は大丈夫だよ。いやー、わかりませんよ。例えば一週間前の夕食とか覚えてますか？え、それは、覚えてない。でしょ。でもそれとそれとは違う。違わないんです。そんな力強く断言されたら、何も言えないよ。記憶力が低下してるなんて誰にも言わせない。あ、はい。っていうか怖いわ。は。失礼しました。何か言いました私。ん？何を？まあとにかく、皆さんもこのゲームに限らず、懐かしのゲームを久々にやってみてください。記憶とは違ってうまくいかないな。というこの気持ちを共感してにやけましょう。にやけるんだ。そこはもう、うひゃ、とかけろ、とか、そういう声が漏れるものです。もうさっきから意味わかんないよ。とにかく久しぶりだとうまくいかないし、でも懐かしくて喜びが倍増なのです。そういう、ものなの。多分、少なくとも私はそうです。つまり、懐かしくて面白いわ、ってこと。その通り。なんだ、一言で済んだ話でした。まったく。さあ、一章なのにもう回復してっと。危ういわね。余裕ぶっこいてたのが裏目に出てます。一応全回復か。あ、頭をぶつけて肉を出した。ちぃ、頭をぶつけた。って懐かしいね。ね、当時の思い出が蘇るでしょ。そうね。振り子に振り回されたなぁとか、こいつの斧がいつも邪魔だなとか、ところでビーム撃ってくるなよ、とか、一つ一つが懐かしいです。と言っても半年くらいしかブランクないけどね。その間にいろいろありすぎて、本気でいろいろ忘れてます。まあゲーム自体結構やったもんね。ですよ。さあ、ここを進めばようやくボスです。右から進むルートもあるにはあるんですが、来た道を戻ることになるのでのだけです。多少辛くてもこちらの方が好みかな。まあ倒せるならどちらでもいいんだけど。うわぁ、久々に見るとやっぱりキモい。そうね。足の飾りを壊すと大ダメージが入るようになりますが、ハードだとなかなか壊れませんね。むしろ普通に攻撃してた方が早いです。お、もう落ちますか。やっぱり一章だからそこまで強くはないのかな。6章以降に比べたら全然楽ですね。しまった。てかまだちゃんと動かないなぁ。珍しい攻撃してくるな。まさか X ポーションを使う羽目になるとは。ふう。一章って案外難しいのは気のせいでしょうか。前から苦労はしてたよね。二章三章より難しい気がします。さて、今回はこれで終わりません。はい。
続けて2章もやっていきますよ。あ、そうなんだ。さすがに短いですからね。相変わらずド迫力のボスです。あ、ちなみに武器を変えました。ワルマンウェが思った以上に使いにくかったので、やはり慣れたヤスピナにしました。これだと同時に切れて強いのよね。それに多少連射も効きますし、個人的にお気に入りの装備です。本当ならどちらもプラス1のが欲しいですが、まず持ってマラソンがきつく、なんとかクリアできてもなかなか出ないということで、まだ手に入れられません。まあ簡単には手に入らないよね。なぜ固まった。硬直。はい、とかあんたかい。それでも道順は当然覚えてますし、全てを忘れたわけではありませんね。さすがに道順まで忘れてたら素で引くかも。ですよね。こんなショートカットもなんとか覚えてました。やってたね。で、これは壊しちゃダメなんだよな。ボスが移動した時に足場にするのよね。ここはやめておくか。え、いいの。本来は閉じた方がいいのですが、ボスから比較的近いですし、というかむしろ下とか上に行っちゃうよりも横移動の方が助かるので、あそこにむしろ移動してほしいと前思いながらプレイしてました。そうだったんだ。せっかくなので試してみます。メイドさんにはなぜか感謝してます。これ何ですか。まったく変な動画作って。あ、パンとピーを楽しむ動画ですか。そうだよ。ただ単に優雅なひとときを過ごす、それのどこがいけないと。開き直ったわね。アフタヌーンティーのように楽しめばいいんです。そんな優雅なものじゃないから。2章はなぜか女性キャラの敵が多く、やってて楽しいんですよね。ボス以外は、まあボスはあれだよね。しまった、取っちゃった。肉の攻撃力アップ効果が消えた。ああ、上書きされるんだっけ。そうみたいです。まあいいか。ほんと悲鳴上げる敵が多いね。そうなんです。お気持ちわかっていただけますか。まあ多少はね。マジか。それは嬉しいニュースです。特に宝を取る必要はないんだけど、ルートとして体が覚えちゃってるので、その通りに動いてます。何度もマラソンしてるからね。宝箱のレア度は、紫が一番上で、続いて緑、水色、茶色と下がってきます。オンラインだと水色は特殊みたいですけど、色的に豪華なほどいいものが入ってるよね。当然ボス後の金が一番いいわけです。そこでしか出ないものも多いのよね。ほとんどのレア武器などは金からですね。なので何度も何度もボスを倒す必要があるわけです。同じステージを何回もプレイするのね。なかなかきついですよ。よし、これでボスと戦えます。ここのボスも最初は苦労したな。よろしく。ハードは5回だったか。制限が長い。ちょっと焦りました。ここで気をつけないと罠にかかるな。自分から入らないようにね。立ったままが一番安全か。もう倒しちゃった。移動させずに倒せたね。
さすがに育てた墓地カードは強かったな。マリアではもう少しかかったよね。じゃあ、そろそろ終わりに。いませんったら。何よ。初回サービスでもう一勝プレイします。初回サービスって何よ。そういえばマラソンの時に曲を変えたままだな。ここはずっと失われた才華だね。好きなもので。特にマリアで何回もプレイしてたけど、もっと効率的に動けてたはずなんだけどなぁ。やはり細かいところを忘れてます。まあそうか。これを動かすのは大事ですね。忘れるとちょっと面倒くさいよね。ここにカレーがあったな。よしよし覚えてる。カレーが一番攻撃力アップだったと思うので、この効果は切らさずに進みたいですね。つまり他の食べ物を食べないように、もっと言えばダメージを受けないようにってことね。そうです。こういう肉に気をつけて。ある意味はなよね。ここは気持ちいいゾーンだ。ダークインフェルノ。あ、一人抜けたな。こらそうだ、ここのボーナスアイテムも取ろう。ボーナスアイテム、一勝で取った金みたいなやつですよ。あ、そういうこと。ここの輪出し方は知っているものの、動画でお見せしたことはなかったので、覚えてたら出しに行きます。ボス戦に夢中で忘れそうだわ。ありえるのが怖い。ここまで逃げてきちゃったけど、これって正しいんだっけ。マリアでは戦いながら交代してたよ。そうでしたっけ。あーもう遅い。こいつらがいつの間にか接近してます。また踊ってるの。マリアほど決まらないのが残念。ちっちゃくてもちゃんとやってるし。ああ、そこの二人、そっちじゃない。スピリットは相変わらずね。マリアより時間かかってるな。確かここまで来る前に、マリアなら膝を潰してた気がする。そうね、それで顔まで行ってたよ。やはり最初に逃げたのがロスだったか。なかなか届かないんだよな。よし潰せた。あとは顔まで移動して。音楽が。音がたまにバグるのは許してください。あ、そうだ、むしろヘルファイアだった。ヘルファイア。三発当たると強いのよね。やっぱり忘れてますね。
する。あと一発だったのか。よし、じゃあ取って終わりじゃないですよね。あ、覚えてたんだ。ちょ、こっちから行けないんかい。あの渦の中心にキックするとアイテムが出ます。ただ、ボスが周りを破壊しないと無理なので、まあ月波後が楽でしょうか。そうね、落ち着いてやれるもんね。キック中に移動はできないから、縦軸をちゃんと合わせて。ふむふむ、磁石のちょっと左か、ここだ。お、出た。モアイ。グラディウスを思い出します。そうなんだ。さて、今度は本当に終わりにしましょうか。させてもらう。そうね。ご視聴ありがとうございました。これからハードを11章までクリアしていくので、よかったらお付き合いくださいね。よろしくね。それではまた次回をお楽しみに。ノクターン。また見てくれたら嬉しいな、ノクターン。